桜みくるさんにお伺いします。結構、ブレイキングダウンも回数を重ねてきたと思うんですけれども、例えば今回の大会だったり今後の展開でこう何か視聴者に新しいものを見せていきたいとかいう思いはありますでしょうか。その喧嘩自慢シリーズもそうですし、新しいことの準備はしているので、ないんでまた 2,3 個新しいことやるので、そちらはそちらで楽しみにしてもらえたらなと思います。何かこうファンにもうちょっとだけヒントとかってありますか。ヒントは対抗戦をやります。それは海外とかですか。それはオーディションのお楽しみで、はい、みくるさんに質問させていただきたいんですけれども、大会全体の話にはなってしまうんですが、最近視聴者の声で過去戦った選手や同じ階級で戦う可能性のある選手が YouTube でコラボなどして仲良くなってしまうと慣れ合ってしまうことがあってあまり良くないのではという声も、よく聞くのですが、それに関してどうお考えでしょうか。それに関してはね、僕も全く同じこと思ってて、自分に当てはめてもライジンで戦った相手と仲良くすることなんてあんまりないし、なんか不良を歌ってるんだったら、なんか試合終わってすぐ仲良し小良しばっかしてたらなんか茶番に見えるんで、選手たちはねその辺の自覚を持ってほしいですね。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録お願いします。